もう空いてる。なんて久しぶりなの。
大丈夫。本当に？ねえ、ちょっとおかしなこと言ってもいい？そういうの大好きだ。どこにも出口のない日々が突然に変わりそう。僕も同じこと考えてた。だってどこにも居場所のない日々で探し続けていたこんな人を変わる。おかしなこと言ってもいい？僕と結婚してくれ。もっとおかしなこと言ってもいい？もちろん。エルさん、じゃなくて陛下。私たち。あ、実はですね。そう、結婚します。え？結婚？そう。あなたたちの結婚は絶対に認められません。パーティーは終わりよ。門を閉めて。かしこまりました。エルサ待って。ねえ待って。私が何をしたって言うの？何をそんなに怖がってるのよ。やめてって言ったの。もしも君に何かあったら。大丈夫に決まってる。だって姉さんなんだから。ろくでなしさ人間は拗ねんと思う。そう、あいつらすぐ俺たちを殴るんだ。でもあんただけは違う。ありがとう、スレ。だけど風邪ひくなよ。歌が上手ね。ああ、君か。何の用だ。ノースマウンテンまで連れて行ってほしいの。うち案内はやらないんだよ。私ならこの冬を終わらせられる。夜明けに出発だ。今すぐ出発よ。信用できない。それどういう意味？なんだ、あれ結婚するやつだぞ。彼は運命の人なの。夏物大セール、水着が半額だ。サンダルに私が発明した日焼けオイルも。そう。ああ、なんでかわからないけど、僕昔からずっと夏に憧れてたんだよ。お日様が光って熱々で。そうか、暑さなんて縁がなさそうだけどな。そうさ、でも時々目をつぶって考えるんだ。暑い夏が来たらどんな感じだろうなって。思い切り遊んで楽しもう。ドリンク片手に浜辺でくつろいで、こんなに日焼けをしよう。
楽しくて大好きだけど暑い夏はもっと好きだ。辛い時には夏の男に何をして過ごすか夢見よう。空は晴れて友達もいる。それが僕の憧れる夏さ。始めた時は足
ローズンフォーエバー、お楽しみいただけましたか。この後も東京ディズニーランドで素敵なひとときをお過ごしください。 Ladies and gentlemen, we hope you enjoy Frozen Forever. And now, please enjoy the rest of your stay at Tokyo Disneyland.